楽な女、女は強いんです。パソコンだし、パソコンだし、なんとかない、黒い涙が、オーサム4 We are child。 これでなんか泣く方がなんか逆かなと思って、多分字書いて例えばアイラインとかで、アイライン、アイライン持ってない、涙を流すとそれ溶けてくるじゃん、うん、なんかあの、うん、マスカラが動画のホラーみたいなことで、うん、そう、2人でやるんだったらガールズブーとノットクライかな、うんうん、そうだね、眉毛、というか眉毛めっちゃ薄くしたら、あ、なんか濃いイメージチャイにめっちゃあるから、なるほど、すっぴんぐらいの、そう、すっぴんで、逆にじゃあさ、あれにする、まつ毛がさ、すごいダマな人みたいな、あ、黒すぎて、そう、あれする、結構マスカラ下方も白く、そうそう、なんかまあ、ダマダマみたいな、ひじきひじき、で、あ、面白いね、ガールズダウンとくらいで、眉毛は落とすね、うん、眉毛落とす、OK、メッセージ性のある泣きの顔、そうです、泣きの写真ってアートだよね、コレクションの企画はどうやって始まったの、あ、これはイギリスの ID 雑誌っていう、うん、ID の、うん、それの表紙が撮りたいねっていうの、うん、最初、うん、もうチャイ組んだ時からだよね、うん、からけど表紙撮りたくて名古屋にいる時から遊びながら、うんうん、何て書いてるんですか、うん、これはね、ノットクライ、泣くな女そう、泣くな女です、女は強いんです、特にチャイは4人、4人も女が揃ってる、チャイは特に無敵、4人たら大体ね、なんとかない、できた、うん、かわいいね、かわいいね、あー待って、私の字だかな、私の字になっちゃう、でも私も私の字になっちゃう、こんな長くしたらユナの字になるね、ユナさんの字ってどんな字なんですか、ユナはね A 型の字、明朝体なるほど、普段のメイクのテーマとかあるの、普段のメイクのテーマもうとにかく眉毛濃く、眉毛を濃く、眉毛濃くして終わりまぶた、まぶた、すごい軽すぎちゃってね、字が見えないんだ、もっとやって、もっとやって、もっとやって、かっこいい、この角度もかわいい、多いんじゃないかなどう、あった、結構すごい、左側だけめちゃめちゃ切ったら、あ、見えるね、見える、見える、めっちゃ見える、練習で一番大切にしてることってありますか、うわ、ゆきゆきに、ちょっとこれは先生に、先生、いやもう雰囲気だよね。ゆうきはすごく情報を収集するのが得意です。はい、やもんで、あの、うん、可愛いものをいっぱい見てるから、うん、もう感覚に入ってるゆうきの体に、それがセンスとなっていて、だからもう言葉では表現できないゆうきの感覚で、あ、これ可愛いっていうのがいつもね、もう言葉では表せない。ね。このね、絵も有機なの、うちにもあるぞ音楽はですね、はい、アートだと、そうね、それと表現者として、私たち表現者、音楽をアートに表現したいから、うん、見た目もアートに表現して、うん、自分たちでチャイのアートを作りたい、うん、うん、あ、何か素晴らしいあ、ちょっと分かる、かわいい、かわいい、ゆうきちょっと笑いすぎ、あ、今ゆうきの字が見えない、あ、見えた見えた、まだもちょっと笑わなすぎ、笑、ちょっと笑わすぎ、ゆうきの字が輝いて、ゆうきの字が輝いて、あ、ここだ、ここでした、ねえ、なえ、待って。